おしゃべり、お腹空いたのねえ。おいおいよよよよよよよ、ちょっと待って、今作るから。ご飯作ります。ちょっと待ってください。お待ちください。ちょっと待って、今帰ってきたばっかり。ねえ、ちょっと興奮してる。怖い。ちょっと待って。怒ってんじゃん。不要生气呀。怒ってる。ごめんち。もういいね。